にちは。名古屋が生んだ大須の米表、ジャズギタリストのレイ大輝です。いやはや、相変わらずニューヨークは暑いです。寺ついてもたまらんわね。うん、こんな感じで、お茶とかね、お水とかいろいろ飲んで、コーラとかね、なんとか過ごしております。はい、どうですか皆さん。日本ももう暑いみたいですね。うん。そんな時は、ジャズをして乗り切りましょう。はい、今日はですね、ちょっとジャズの基本的なお話をしていこうかなと思います。ジャズといえば何でしょうか。ジャズといえば、スイングですね。そうです。スイングです。ではスイングって何ですかと。はい、そうです。今あなた答えたように、跳ねる、跳ねるって日本で教わりますよね、大体ね。うん、それ違います。もう一回言うと、それ違います。キリンです。はい、何が違うかっていうのをそう今日はちょっと解説お話ししていこうかと思います。なんで僕がこの話をしたいかっていうと、今こっちニューヨークで住んどって、まあいろんな人見てきまして、嫁もね黒人さんだしね、そう、まあいろんなことがあってね、そう話自分の考えがようやく確信に変わったので、ちょっと発信していこうかなと思います。で、最初に言っておきますけども、日本でちゃんとこう話をまとめて教えてる人は僕は知らないです。僕が知らないだけかもしれないですけど、感覚で違う、跳ねてる跳ねてない、結局これも跳ねてるって言ってあれだけどね、感覚で違うっていう人は言えますけども、ちゃんと言葉で言える人は僕は知らないです。なので、一般的に言われるアクセントね、2拍4拍裏拍にアクセントを置けばスイングするよ、これ違います。全然違います、はっきり言います。なのでもうやめましょうということで、今日はその辺についてお話をしていきたいと思います。それでは早速解説コーナーにやってまいりたいと思います。はいはい、ドンとやっと来ました解説コーナー、ではスイングとは何でしょうか。跳ねるではありません。じゃあ他にスイングってジャズ以外で何に使われてると思います。そうです、我々紳士のスポーツゴルフ、そうです、スイング言いますよね。野球のバット、あれもスイングって言いますよね。あとブランコ、日本だとブランコ、あれこっちだとスイングって言うんですよ、あれのこと、ブランコのことね。そうなんです。スイングというのは跳ねるんではなくて、こういう動きのことを言います。左右に動く、辞書を調べていただいたら分かるかと思います。なので根本的に日本の一般的な解釈とは違うんです、スイングっていうのは。では、スイングのことだけにまずスポットを当てるんではなくて、一般的なリズムについてまず比較していきましょう。一般的なリズム、イーブンってあれだよね、クラシックとかでも使われる、あれだよね、8分、イーブンの8分、こういう今のあれだけどね、クラシックだからあれだけど、でもまあ基本的に西洋音楽の基本ですよね。まあこういうね、均等でしょ。こういうシャッフルとかしないもんね。今のシャッフルね。ではまずクラシック、クラシックじゃない、基本となるイーブン、ドレミで弾いてみましょう。あ、これドレミの歌でした。ではドレミファソラシドで弾いてみましょう。メトロノームやろうかしらね。こんな感じですよね。これがイーブン、まあ基本的な西洋音楽のリズムの基礎となるものです。で、あとシャッフルね、これシャッフルってなんだっていうと、こういう、こういうやつだね。
まあ、ロペンフォードのね、なんだっけ、レバレーションだっけ、なんかそんな曲だけど、久しぶりに弾いてみた、10年ぶり。まあ、これが基本的なリズムな、あのシャッフルのリズムでね、タカタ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 。これもジャズ、あのジャズのスイングと同じように3連符形のものとなっております。これは跳ねるという感じですね。でジャズはなんだというと、シャッフルと同じようにこの3連符形のものですけども、大きく違うところがあります。何が違うと思いますか？簡単なんです。これあの裏拍がどうこうとか、アクセントの位置がとか、弱めるとか、そういうのではないです。もっと簡単に答えられます。うん、クラシックとかや、あの基本的なイーブンの8、あのあれって1、2、3、4こう数えてるじゃないですかね。シャッフルもこの上で跳ねてるんです。タカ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 タタカタタカタタカタ、うん、これこのシステムをジャズにやると跳ねてしまいます。ツーワンツースリーフォータタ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 、ジャズ、うん、まあいいや、ジャズの場合はこのシステムではなくて、うん、なんと信じられないと思いますけれども、ジャズの人っていうのは一拍と三拍を主に数えてるんです、感じてるんです。二拍と四拍はなんだ、あるじゃないか。ちょっとこれはまた後で話をします。うん、でスイングする横に揺れるね、これを横軸でちょっと後で、この辺に書いとくけども、1、2、3、4、これ均等じゃないですか。2、3、4、タタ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 、基本的にシャッフルも均等なんです。でジャズの場合でこれやると、チキタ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 、均等になってやっぱり跳ねてしまうんですよ。アクセントを置く置かないの問題ではないんです。で一拍三拍って言いましたよね。これをやってみましょう。1、2、3、4、1、2、3、4、1、2、3、4、タカタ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 タタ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 タってなるわけです。うん、これがスイングしてる状態。なんでこれに気づいたかというと、我々日本人の歩き方って1、2、3、4でほぼ均等じゃないですか、こう数えるからね。でも黒人さんにとって、まあ嫁さんもそうだけども、1、2、3、4、1、2、3、4、これが基本なんですよ。だからちょっとゆっくり足がこう上がって大股で歩いてるイメージがあるじゃないですか。うん、それなんです。で英語で一拍と三拍のことってダウンビートって言うじゃないですか。ダウンビート、1、2、3、4、アップビートって言うじゃないですか。そこなんだなと、なんだなと思います。神々だけど、うん、まあそういうことが由来して、うん、確信に変わったんです。でライオネル・ハンプトンとか、あのビッグバンドをね、あとデューケ・リントン楽団のピアニストをやってた人とちょっと仲良くさせてもらってて、一緒にね、うん、でちょっと話を聞いてみたら、やっぱり同じようなこと、僕よりももっと詳しく話してくれたんだけども、それはもちろん大ベテランだからね。でバリー・ハリスさんの、なんだっけ、ワークショップ行ったり、あのパスカルさんの、ね、教えをこう言いに行ったりして、時もやっぱ同じようなこと言ってました。うん、で日本の宮之上さん、師匠、僕の師匠の宮之上さんもね、なんだっけ、ピアニストの人、有名な、ソング・フォー・なんとかの人、ファーザー、
なんだっけ、出てこないけども今パッとね、うん、まあその人は足踏んでる時のカウントが1と3なんですよ。うん、なのでそういうことも言ってました。だから2拍4拍にちゃんと置く必要もないと。うん、でやっぱりジャズのビバップの人のチャーリーパーカーとかも如実ですよ。1拍3拍ちゃんとやってますよ。でしょ。でこの後の16部がすごい強烈。でそ僕もあれだけど、これもパッパラパラタ、うんうん、サブラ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 サブラブラサブラブラサブラブラ、バカのフレーズってこういうの多いじゃないですか。サブラバラバラバサブラバラバラバ、こういうやっぱりアクセントやっぱり一拍三拍に置いてるんですよ。うん、じゃあなんだ二拍四拍って、ハイハット踏んでるから、あの日本でねハイハットの位置に二拍四拍合わせて練習しなきゃダメだよ。これもうすごい有名なことなんですけども、うん、これでもなんでじゃあハイハットがそこに置いてるんですかって聞くと誰も答えられないです。ハイハット204拍に置いてる理由っていうのは、先ほど説明したダウンビート1拍と3拍を感じてると。で人によってやっぱり204拍その歩いてる時の足を上げるところって変わってくるんですよ、やっぱり。でそこの1拍と3拍の裏ですよ、間ですよっていうところにチっていうのをハイハット入れてるんです。そんだけなんです。1拍3拍の間はここですよっていう、うん、ところなんです。これ意外とねみんな知らないんですよ、日本の人って。僕ももちろん知らなかったです。だからこうやってちょっともう紹介したいなとね。有名人が言わないからね、あれ誰も信じてくれないかもしれないけど、うん、それは信じるか信じないかはあなた次第ということで、うん、なのでメトロノーム2拍4拍にアクセントを置いてやるっていうの間違いです。1拍3拍があって2拍4拍間ここですよという意味でのメトロノームの使い方だったら全然問題はないんです。でビッグバンドでものギタリストってと4拍にちょっと重きを置いてるじゃないですか。あれはそのドラムのハイハット裏はここですよっていうのを大勢いますからね、ドラムと一緒に教えてるんです。リズム隊ですからね、ギザで。それをコンボとかでやってしまうと流れが止まってしまうんです。この流れが1234っていうのがね強すぎるから。なのでそれをバンド次第でそれは使い分けてください。その基本的なここの大元が分かっていれば別に使い分けは簡単ですからね。では、最後にフレーズでちょっと比較してみましょう。イーブンとシャッフルとスイングで裏拍に置いたアクセントね。まずイーブン、そんな感じですよね。で裏拍にアクセント置くといいよ、スイングするよ。これ最初の頃よく教えるんですけども、日本ではね最初の跳ねた状態しか知らない、スイングしてると思ってやってるけどシャッフルのリズムになってる、ピョコピョコ跳ねてる、その状態から裏拍に置いてやった時はスイングしてるかしてないかを感じ取ったわけじゃなくて、前者と違うっていうことだけを感じ取って、あ、これがスイングなんだっていうことを勘違いしてることが多いです。やめましょう。でも演奏中わざとそういうアクセントを置いてやることはあります。イーブンにやったり、うん、することもあります。
でやることはあります。うん、まあ、それは元の土台が分かってるというのでことでできる技で、それをまずない上でやってしまうと外れて聞こえるので気をつけてください。はい、ということで、まあ今日は簡単なスイングのお話でした。信じるか信じないかは本当にあなた次第です。僕はこれを確証を持っていろんな有名な方も言ってましたしね、うん、でも誰も日本で教えてないっていうね、うん、なのでちょっとあの発信してみたいなと思って発信してみました。もし、共感いただけたらいいねとかサブスクライブとかやってまうとたわけになってまうで、もうそっとしといてくださいよなんて冗談言っておりますけども、はい、もしよろしければお願いいたします。はい、お、子供がちょっとまた騒ぎ出したな。今度またお遊びに行ってきます。ではまたお会いしましょう。バイバイ。